今年の夏ももう終わり。Remember the memory。 夏の初めは草津に行って西武園では花火に感動。夢の国で過ごす誕生日は格別。3年ぶりの海外動画はシンガポール。韓国ロッテワールドでは念願の制服も着たよ。那須サファリパークでゾウさんと再会。ネギを使ってそばも食べたよ。ももクロの15周年を全力でお祝いして。日本三景松島も。山口県では松陰先生に感動。山口グルメマジ素敵すぎだろ。最後は男組解散ライブで TikTok マジバズり。夏の終わりはやっぱり花火でしょ。とはいえ夏の終わりは儚いもの。 See you next summer.